テージが決定しました。これならいける。マッチング中です。対戦相手が決定しました。健闘を頑張ってください。戦うしかないのに勝つまで。メイデー、メイデー、微笑みました。はっせはっこのはっせこちらの番だ。おお決めるだ。はっはっ打ち勝つ。せはっ今のは効いた。せ次の手だ。たとえ君でもはっはっ引き締めていこう。はっガードリッジよ。せ打ち勝つ。こんな時にはっ本物を開く。せ一気に決める。打ってこっちよ。甘いけどまだ戦えます。君応援します。メイデーメイデー戦闘兵じゃないので打ち勝つ。これがルールだ。メイデーメイデー残り2分。後だ。戦え。何弾がせ消え去れになる。弾幕を張る。メイデー強烈です。出撃地点を選択してください。出撃します。死に場所はここじゃない。メイデー全力展開。右にダブルチキン戦。手堅くいく。世界が私に嫉妬こしてる。ちらの番だ。誤りはしない。メイデーメイデー何弾が。祈るがよい。世界を守るための力だ。損害はありません。メイデーメイデー1番京香さん応援を。手堅くいく。少しずつでも確実に。お疲れ様です。お疲れ様でした。ストラトス、みんなのおかげだ。お疲れ様でした。ウェポンパックを選択してください。バトルステージが決定しました。これならいける。マッチング中です。対戦相手が決定しました。健闘を頑張ってください。覚悟すでにできて。さあ始めよう。よろしくお願いします。ヘルプ前に出る。はっこの手しかない。マジか。手堅くいく。これはサービスだ。しびれ一つ損害セーブ。問題ありません。お前か。はっはっはっ損害はありません。
こちらの損害はありません。はっ防いで当たりはしない。突破と飛躍。はっ弾幕を張る。弾が切れた。大きく戦争。まだ戦えます。戦闘続行だ。せ考えていることは同じか。踏み込みが甘い。はっ見ていると当たりはしない。一気に冷静になれ。チリノ。打ち勝つ。はっ次の手だ。私はこれじゃたまらない。手堅くいく。冷静になれ。せ弾幕を張る。こんな時せ残り2分。いつか没収してやる。はっこちらの番だ。今離さん。おっと振り込みが甘い。里へようこそ。はっ一気に心が踊る。はっ当たりはしない。せんよ。世界を守るための力だ。ヘルプヘルプ。未来は譲れない。ゴースパライゼ。希望のためこの手しかない。ヘルプヘルプ。ヘルプヘルプ。お冷静になれ。発射。当たりはしない。おいか。目ん玉ついてんな。助かったよ。世界を守るための力だ。突破させてもらう。未来は譲れない。当たりはしない。が低下しています。消えても式の傷。愛してる。やるしかない。ヘルプヘルプ。すまない。感謝する。この手しかない。レッツショータイム。私はそれじゃたまらない。残り1分。非常に危険な状態です。メーデーメーデー。非常に危険な状態です。出撃地点を再出撃します。今はここじゃない。認めない。未来のために認められない。謝ります。お疲れ様。ウェポンパックを選択してください。バトルステージが決定しました。これならいける。マッチング中です。対戦相手が決定しました。健闘を頑張ってください。いつも通り戦って掴み取るだけだ。ヘルプよろしくお願いします。マークされてるな。損害はありません。一気に上げる。見ていろ。大きな輪が切れた。手堅くいく。落ちる踏み込みが。何千も考えていることも同じか。損害はありません。メーデーメーデー。損害警備問題ありません。マークされおいか。目ん玉ついてんな。次の手だ。いいでしょう。きっと体力が低下しています。体力が低下しています。応援を引き締めていこう。世界を守るための力だ。体力が低下しています。当たりはしない。一撃を狙う。狙いはもう7番セイラを狙う。7番セイラを狙う。7番セイラを狙う。メーデー6番メーデーさんを狙う。なら渡り合える。非常に危険な状態です。メーデーメーデー。損害はありません。カタスミを狙う。出撃地点を選択してメーデください。ーメーデー。損害はありません。を狙う。カタスミさん応援を狙う。感謝でござる。守備を当たりはしないよ。
突破口を開く世界を守るための力だ。問題ありません。勝利をつかむ片隅さん、応援を。心からの感謝を。まだ戦えます。この手しかま劣勢になる。だ戦えます。すごい耐久性能だ。制圧開始。せまだ戦えます。が甘い。せ決まりだ。せ感激でござる。はっはっはっ突破する。損害警備問題ありません。メイデーメイデー。8番片隅さん、応援を。残り1分。感激でござる。はっ大きく出るぞ。危険な状態です。はっ助けとれ。まだ戦えます。避けたら投げろ。戦えます。そんなに逃逃げますか。はっ世界を守るための力だ。逃げろ。逃げろ。一気に決める。損害がありません。科学の力だ。引き締めて勝利をつかむ。残り30当たりはしない。損害がありません。損害警備問題ありません。はいかこちら損害がありません。まだ戦えます。7番セイラさん、応援を。残り1分。だってなってやる。ジョナサンを狙う。撃墜された。勝者と敗者を分けつのか。お疲れ様でした。皆さんのおかげです。You have crazy skill。報酬を獲得しました。ネシカのお取り忘れにご